多大な犠牲を払いながらも播磨を平定した信長だったが、光秀との間に溝が生まれ、光喜も姿を消してしまう。近しい者が離れ、家中で孤高の存在となるも、信長はその歩みを止めることなく藩と拡大を推し進める。その最中、東国の抑えとなっていた徳川家で謀反騒動が勃発。瀬名が責任を負って命を落とした。悲嘆から立ち直った家康は、謀反騒動にも関わった武田家との因縁に決着をつけるべく、信長に協力を要請。信長は新たに従者に加えた弥助と共に、自ら大軍を率いて出陣した。信長編第6章、諸侯高天神城の戦い。家康、信康のことすまなかったな。いえ、策にかけられたとはいえ、信康が武田に通じたことは事実、やむを得ぬ処断でした。瀬名までも連座させることになろうとは、これでまた俺の業が一つ増えたな。そのような。信長様、皆さんご着陣されました。で、あるか。兄上、この者は従者の弥助だ。宣教師のもとにいたの俺が召し抱えたのだ。いい面構えだろう。ええ、なんとも頼もしげな。弥助殿、私は徳川。徳川家康殿、存じています。以後お見知りおきください。乱世の断り壊し尽くそうぞ。弥助、信長様を守ります。いよいよ武田攻めの総仕上げ、ようやく兄上の天下も見えてきましたね。気の早いことを申す。今は武田を滅することのみを考えよう。はっ。これより高天神城の岡部元信を攻めるが、岡部の危機を知れば勝よりも増援を送ってこよう。敵増援が来着する前に城を落とす。兵は神速を尊ぶだ。良いな。はっ。とはいえ岡部殿は難敵、心してかからなくては。うむ、岡部は今川より家康を奪ったあの戦以来、俺の敵であり続けた因縁の相手。手を抜くつもりはない。かつての強豪ももはや恐れるに足らず、高天神城に向け進軍せよ。多勢に無勢、これでは戦にならんで、よろしをあげよう。急ぎ救援を呼ぶのだ。救援を求めるよろし。お味方の到着まで我らは時を稼がねば。討ち死に。こちらの本陣を脅かそうというの。時が惜しい、迅速に迎え撃て。
かの砦で守りがおろそかになっているようだ。今のうちに落としてしまえ。いいか、本陣を守るのは信忠様ですか。皆で支えてあげなくてはいけません。敵の手がもうここまで。勝頼様のためここは何としても耐えねば。投資は弓兵は前へ出よう。矢を放ち、敵の進軍を食い止めるのじゃ。投資は敵が岡部殿に気を取られている今が好機。不意をつき敵を叩け。行くぞ、織田徳川勢を叩くのだ。飛び出せ。己、勝頼様からの援軍さえ来ればここは一旦城に引き上げるほかあるまい。逃したか。高天神城を激しく攻め立てよ。敵増援が来る前に落とすのだ。無駄なあがきを。敵が砦に群がる前に急ぎ迎え撃て。急げ。急げ。欲しいわ。皆の者、岡部が体勢を整えるまで時を稼げ。援軍の来着までここが正念場ぞ。時を稼ごうとそうはさせん。出てきた敵を早々に打ち払え。砦を制したようだな。織田徳川の本陣を落とすのだ。奇襲か。地の利が敵にあることは承知していたが、皆応戦せよ。逃がせん。この戦、勝頼からの援軍が現れる前に肩をつけねばならぬ。勝頼が味方を見捨てたとなれば武田の名も地に落ちることになろう。耐えきれ、引かせてもらう。お見事にござった。耐えきれ、引かせてもらう。とも止められぬと知る。敵将討ち取ったり。引かせていただこう。お見事にございますな。急げ。
打ち取ったり、かなう相手ではなかったか。お見事と申し上げておきましょう。それまで時をかけすぎている。これで敵城内の立て直しがなってしまうぞ。私も一人の将として務めを果たさなくては。当然当時です。聞かせていただこう。改正の好機、織田信忠を討ち取れ。日本人が危ないです。信忠様を守らなくては。不甲斐ない。私もより一層励まねば。そしてのけた。ごめんな。
なさい。任せておけ。これ以上敵を勢いづかせてはならぬ。騎馬隊はどうした？早く出せ。逃がさん。敵に焦りが見えてきた。騎馬隊ごとき、さっさと潰して城攻めを急げ。敵の援軍は未だ現れる気配なしか。武田の凋落、ここまでとはな。武田が滅べば天下への道筋がつく。だが俺がそれを仕留めたとて乱世は滅ぶまい。十兵衛ならばもう気づいているやもしれん。乱世を壊し尽くすため何をなすべきか。邪魔な敵は退けたぞ。一息に高天神城を落としてしまえ。開門、一斉に放て。もはや誰も当てにはできぬ。己が武を持って迎え撃つのみ。撃せるがいい。城を枕に討ち死にしてこそもののふの本懐。皆最後まで力を尽くして戦い抜くのだ。戦う意志が衰えていません。敵ながらあっぱれです。残すは岡部元信のみ。総力を持って奴を討ち取れ。開門。岡部とも長い付き合いだ。俺の全力を持って相手をしてやる。勝頼様より九死が。援軍は出せぬ。軍を祈るとのこと。そうか。逃がさん。勝頼様とで苦渋の決断であろう。ならば拙者は武田のため命を投げ打つのみ。城に火を放て。敵を道連れに怪人と化してくれる。情けはかけぬ。貨幣とて我らは盛況を誇りし武田の名を生む者。興味を持って戦わん。自ら火を放つとは。さすがは岡部だろ。壮絶な戦ぶりよ。ついに勝頼の援軍は現れなかった。これで武田の名も地に落ちた。織田信長、ここでやったが100年目よ。吉本様の敵討ち取ってくれん。古びた仇討ちにまだこだわるか。前を向けぬ者に用はない。ここで果てよ。この上は差し違えてでも信長を討つ。召してくれ。吉本様の足元にも及ばなかったうつけが武田家を脅かすほどの男になるとはな。地獄で悔いを。
うつけか。俺をそう呼ぶ者はもはや天下に貴様くらいかもしれぬな。主家に忠を尽くすその姿勢、まさにモノノフの鏡と言えましょう。そこまで言われてはモノノフにふさわしい最後を遂げたいものだ。してくれ家康、拙者を撃てるか。そのためにここまで来たのです。ご覚悟、岡部殿。地獄で食いよ。逃がさん。撃てるがいい。情けはかけぬ。モノノフとして生き、モノノフとして死ぬ。悔いなどあろうはずもないわ。討ち死に。結局勝頼の援軍は現れませんでしたね。武田にはもう味方を救う余力すらないのでは。勝頼は我が身かわいさに味方を見捨てた。そう吹聴しておけ。これで家臣や領民の心は勝頼から離れ、武田は自滅の道を転げ落ちることになろう。岡部との戦、少し昔を思い出した。昔でございますか。あの男、元は今川義元という者の家臣でな。当時今川家は天下随一の強大な勢力を誇っていた。だが俺は桶狭間で今川に勝利した。その時義元の愛党左文字と共に天下への志を義元から継いだのだ。左文字にはそのような由来があったのですね。うむ、左文字が俺の手にある限り天下一心の志が折れることはない。安家、お前が相手だとどうも無駄話が過ぎる。次は甲州討伐だ。お前の働きにも期待しているぞ。はは。岡部元信を討って高天神城を落とした信長と家康は、武田家の本拠がある甲斐へと兵を進める。一方、武田家中では元信を救えなかった勝頼への不信感が強まり、結束が崩れつつあった。勝頼は窮地に立たされながらも武田の家名を守るため新府城にこもり、信長らを迎え撃つ姿勢を見せる。甲州征伐。兄上の狙い通り、武田家中には動揺が広がっているようです。中心として名高き岡部を見捨てたのだ。武田に先がないことを誰もが思い知っただろう。少し揺さぶればこちらに寝返る将も少なくあるまい。追い詰められた勝頼がどう出るか。何にせよこの戦で武田は終わりよ。
はっ、ついに決着の時ですね。乱世の断り、こう弥助、信長様を守ります。先の戦で武田の将は勝頼に失望したはずだ。敵の寝返りを誘いつつ勝頼を追い詰めるぞ。まずは眼前の敵兵を圧倒し戦意を削ぐのだ。こたびは私も前線に立って戦う。カズマス、本陣の守りは頼んだぞ。お任せを。もろいな。何人も止められぬと知る。年は。年は。十分だ。これで我らに寝返る者も出てくるだろう。もはや武田に味方したとて先はない。我らが神父城へ洗いいたそう。開門。まずは基礎が寝返った。城への道は開けた。一息に陥落せしめよ。小口を抜かれただと。騎馬隊を出せ。敵の進軍を止めるのだ。武田自慢の騎馬隊か。来るなら来やがれ。俺らがまるっと潰してやるぜ。何人たりとも城には入らせるものか。勝頼様、この城を捨てお逃げください。武田の名脈を保つため。何とぞ。わかった。私は信繁の元へ向かう。皆の武運を祈る。勝頼が逃げたぞ。別動隊、急ぎ勝頼を追うのだ。思いのほか城の守りが固いようだ。先に周りの砦を抑えるのが上策だな。逃がさん。敵に情けはかけぬ。三方ヶ原では散々な目に遭わされたが、今となってはもう俺たちの敵じゃねえな。周りの砦を落とし城を孤立させよ。討ち討ち死に。なんと目覚ましきご活躍。討ち死に。止められぬと知る。よし、これで城攻めに注力できよう。激しく攻め立てよ。打ち死に。逃がさん。敵将打ち取ったり。耐えきれん。引かせてもらう。山田の兄弟が敗れたか。私が出るほかあるまい。開門。投資は我が父
信玄より継ぎし勝負の魂にかけて貴様らを撃つ。かかってこい。城を落とせよ。攻め手をさらに厳しくせよ。開門。すでに俺はこの城を死に場所に定めてある。さてどれだけ道連れにできようか。早くも敵に見つかったか。だが何としても信繁のもとへたどり着かねば。逃がさん。勝頼を逃がしてはならぬ。この一戦で武田を根絶やしにするのだ。敗北条件変更。武田は決して滅びぬ。勝頼様、あとは頼みましたぞ。でも討ち死に。はいそう。ごめんなさい。一瞬。神父城は落ちた。あとは勝頼さえ撃てば武田は終わる。みんなやるぞ。敵の追撃を打ち払い勝頼様をお守りするのだ。開門。我らの進軍を邪魔する者に容赦はいらん。撫で斬りにせよ。勝頼様のため少しでも時を稼がねば。別動隊は織田勢の本陣を襲え。何？敵襲だと？武田勢にまだそれほどの余力があろうとは。まあ、味方本陣を落とされては戦にならん。早々に敵を始末しろ。城を捨て逃げ出した勝頼に何ができる？潮時だ。信長殿に降伏を申し入れよう。穴山も寝返ってきたか。奴は何かに使えそうな。小一門の穴山殿まで猛打に下ったのか。これでは勝頼様を救うことなど。はいそう。ここまで来ればもうすぐだ。信繁のもとにさえたどり着けば。平門。突進は開門。道は開け。急ぎ山中を進み勝頼を撃て。天目山の先導役は私にお任せください。開門。来たな。今だ。撃って出るぞ。これが適性を退ける最後の機会と心得よ。開門。やはり伏兵がいる。ひるまず迎え撃て。信繁、ここを開けてくれ。勝頼様、私も敵側に下ると決めました。武田の命運はもはや尽きたのです。信繁、お前まで私を見捨てるのか。穴山め、
信玄公への恩を忘れ敵に下るな。許しがたき証明叩き切ってやるわ。マサスネは武田二代に仕える歴戦の優勝、夢夢侮ってはならぬぞ。開門。あとは勝頼を撃つのみ。進め。勝頼様も武田も俺たちが守り抜く。命に代えても勝頼様の活路を開くぞ。やすけ出ます。私と殿が決断に命を賭している。受けるわけにはいかぬ。もはや逃れることはできぬか。ならばせめて怒りました武田の名に恥じぬ戦を。打ち死に。打ち死に。打ち死に。勝頼殿を落とし、敵を内から崩す。すべて信長様の思惑通りですね。このやり方なら武で圧倒するより確実に武田を滅ぼせる。信長様怖い人です。打ち死に。打ち死に。打ち死に。父上、やはり私では武田を守り抜けませんでした。討ち死に。武田との長い戦いがようやく終わったのですね。武田家は古き乱世の象徴、もっと早く滅ぼすべきだったかもしれん。武田家が滅んだことで、甲斐はもとより信濃、駿河、上野にまで織田家の支配が及ぶことになりましょう。いよいよ兄上の天下も目前、私も身の引き締まる思いがいたします。次は毛利を潰さねばならん。俺は京へ戻るゆえ、後の始末は任せたぞ。はは。武田を滅ぼし、古き乱世の象徴をまた一つ壊すことができた。が、まだ終わらぬ。毛利ですか。毛利は確かに未だ強大な敵ではあるが、奴らを滅ぼしたとて乱世は終わるまい。では、いつ終わりますか。今この乱世を、乱世たらしめている最大の存在を壊さねばならぬであろうな。その存在とは。この俺よ。今や織田信長こそ乱世そのもの。信長を壊してこそ乱世を壊し尽くすことになる。そしてその最後の大仕事を託せるのはただ一人。
信長様のおっしゃっていること、この弥助にはよくわかりませぬ。で、あるか。よい、いずれ弥助にもわかろう。武田家が滅んだことで織田家の藩都は大幅に拡大、信長による天下一新は目前となりつつあった。あとは西国の毛利さえ倒せば天下の大勢は決する。信長は家康に東国を託すと自身は京へと帰還。毛利攻略に苦戦している秀吉を助けるべく光秀に講演を命じると、自らも出陣すべく準備を進めた。本能寺の変。久しいな、美月。父、信行の仇、うちに来たぞ。まだ撃たれるわけにはいかぬな。俺は信行を死なせた後に誓ったのだ、乱世の断りを壊し尽くすと。その誓い果たさねばならぬ。なあ、俺は親父を。信長様。何事だ。明智殿、ご謀反。来たか。是非に及ばず。光秀さんが、なんで。美月、お前は逃げよ。安く参るぞ。御意。敵は本能寺にあり。乱世の断り壊し尽くそうぞ。弥助、信長様を守ります。本能寺に攻め入り、信長を討つ。かかる。現れた銃だが、やすやすと撃たれる信長ではない。迎え撃て。役賊明智光秀を返り討ちにせよ。明智殿の無事、まるで信長様は予想していたかのような。考えている。いとまはありませんね。弥助は信長様を守る、それだけです。鉄砲隊を進ませよ。寺の中央を抑えて敵を分断する。欲しいわ。ようやく十兵衛も己が役割に気づいた。その覚悟が本物か、わからねばならん。なんと見事な。もろいな。
敵将討ち取ったり。かなう相手ではなかったか。ヤスケ出ます。ごめんなさい。直ちに備えの兵を出せ。明智勢の狼藉を許してはならん。この程度で信長は撃てぬぞ。じゃあ次はどうで。織田と明智もろともに焼き尽くせとのことだ。遠慮なく火矢を食らわせてやれ。この日明智勢によるものではあるまい。どうやら横槍が入ったようだな。頂点統治です。伊賀の里を荒らされた恨み、今こそ晴らす。炎に巻かれて散るがいい。伊賀州の残党か。だがもはや炎に動じる俺ではない。横槍は伊賀州か。三代執念深い男よ。負ける気しませんね。かなう相手ではなかったか。任せておけ。父上をお守りしなくては。皆の者、急ぎ火星に向かうぞ。あれは織田の着手か。出ます。討ち取れば敵の息をくじけよう。行くぞ開門。信忠様、狙われていますか。お助けをしなくては。何人も止められぬと知る。伊賀人どもに先を越されてはならぬ。我らも寺に攻め入るぞ。開門。急げ。出ます。それまで。王天統治です。我ら伊賀人武士どもに遅れは取らぬ。ごめんなさい。敵将討ち取りました。かなう相手ではなかったか。見事だな。一瞬行動。信忠はまだ無事のようだ。俺がめちゃくちゃにしてやるよ。三代俺
俺と十兵衛の戦の邪魔はさせん。急げ。突進は。突進は。何人も止められぬと知る。突進は。ここで果てては殿の未来を開けぬゆえ、今は引くほかあるまい。十兵衛はいい家臣を持っている。お見事にござった。ヤスケ出ます。いけませんね。ヤスケ怒りました。どうぞ。ごめんなさい。それまで。負ける気しませんね。悔しいな。ここまでか。やりおる。見事よな。押されておるか。任せておけ。華々しく散らせはしねえぞ、信長。人知れず惨めに死ぬのさ。死のうは一条。されど信長を殺すのは三太夫お前ではない。呪いな。卑怯だろうが勝ちゃいいんだ。行儀のいい武士とは違うんだ。そのくだらぬ辞儀ごとほふってやろう。敵に情けはかけぬ。かなう相手ではなかったか。なんと見事な。聞かせてもらう。不足なし、入れ。逃がせん。敵将討ち取ったり。フルは何だか。トシは。ここで果てるわけには。敵将討ち取ったり。かなう相手ではなかったか。お見事にございますな。支えきれぬ。救援はまだか。突進は。敵将討ち取ったり。悔しいがここまでか。
安家出ます。久秀の謀反に播磨の反乱、信康の一件も全てお前の仕業だったそうだな、三代。俺はちょっと背中を押してやっただけ。あいつら貴様のことが大嫌いだったからな。まあ三月だけは勝手が違ったが、いや無理かな。年は心合いか。おい織田の間抜けども、信忠はすでにこの世のものではないぞ。信忠様、偽物でしたか。討ち死に。逃がさん。失せるがいい。情けはかけぬ。親父、待ってろ。今助けに行くからな。三月、やはりとどまっていたか。結局織田に戻ってやがったか。全く使えねえこの術だぜ。くっさあ、あとは勝手に殺し合ってろ。年は言われずともそうさせてもらおう。俺を誘うかのように道が、決着をつけるべき時が来たということか。開門。いよいよ来るか。十分。何人も止められぬと知る。呪いな。何人も止められぬと知る。織田信長、この明智十兵衛三月殿が、あなたを撃って乱世を終わらせる。名乗りの黒さはついに変わらずか。よかろう。ならばその覚悟を示せ。今の俺の刃が生倉かどうか試してみるといい。急げ、前線の味方に加勢せよ。年は光秀さん、他のやり方はねえのかよ。年は頼むから一度引いて頭を冷やしてくれ。俺と信長にとってこれが唯一の道。攻め立て
邪魔をしないでくれ、美月。今の俺は冷静さを欠いているようだ。美月の言葉に従い、一度引こう。頭を冷やしたところで、結論は変わる前に。殿を引いたか。頃合いはよし、撃って出よう。一兵たりとも逃すでないぞ。開門。十兵衛、自ら大鳥に兵を進ませていた。味な真似をするではないか。寺の制圧を進めよ。長やりたい。前へ。十兵衛との決着の時は近い。ことがなれば天下は様変わりしよう。その先に開かれる世がどうなるか。信行、機長、お前たちには見えていようか。考えろ、美月。俺はどうすりゃいい。俺に何ができる。打ち死に。我が神妙、すべて殿に捧げている。ここで朽ちるわけにはいかぬ。情けはかけぬ。明智勢の隙にはさせん。長槍兵を打ち払え。来そうぞ。我は無双、すべてを壊し尽くす魔王よ。敵に情けはかけぬ。耐えきれん。聞かせてもらう。なんと見事な。聞かせていただこう。伏せるがいい。打ち死に。情けはかけぬ。力負けしているか。ここまでか。殿、申し訳ござらぬ。敵将、討ち取ったり。ここは引こうか、あるまい。敵に情けはかけぬ。力を及ばすか。急げ。これは見事なお手並み。叶う相手ではなかったか。ここは引こうか、あるまい。救援、かたじけのを存じまする。逃がさん。人も止められぬと知る。助太刀、感謝します。逃がさん。これで味方が動きやすくなったである。皆奮戦せよ。明智勢を押し戻せ。お手合わせ願おうか。くれな。召してくれ。残るは十兵衛、ただ一人。俺はここだ、信長。地獄で食いよ。終わらせに行こう。打ち死に。最後まで手は抜いてやらぬぞ、十兵衛。
何人も止められぬと知る。やすけ、出ます。打ち死に。任せておけ。明智十兵衛を邪魔立てする者は誰であろうと切り捨てる。座標はもう十分だ。そろそろ決着をつけるぞ十兵衛。望むと必ずやこの手であなたを撃つ。打ち死に。突進は雲に応えるのみよ。召してくれ。乱世を壊し尽くすため乱世の象徴たるあなたを倒す。これが俺の出した答えだ。それでいい。親父！乱世は終わる。新しき世はお前が見届けよ。